しました。待ち合わせの駅に向かっております。階段を登っているところですね。この先にある方が待っています。待ってないですね。どこに行ったんでしょうか。するんですけど、多あー分ね、大まあ、僕阪からな。地元にいると、多分あの人のイントネーションを聞いてると、あ、大阪の人やな。で、里毛さんは京都です。京都。言っとっていいんですか？大丈夫ですか？いいですよ、別にそんな。もうダメだったらもう全然カットしますから。全然もう、本当すいません、もうね、本当だったらですね、ちょっと言い訳をさせてくださいよ。僕車があるんで、小倉駅に迎え行ってもよかったんですよ。迎え行ってもよかったんですけど、乗ってたら探せないと思って、2人いたら1人乗ってて、1人探せばいいんですけど、と思ってから。でも、モノレールすぐ分かりました。え、モノレールすぐ分かりました。わかります。実はね、ここだけの話、5時過ぎぐらいから送らせてたんです。そうでしょ。で僕ももうそのまま時間帯によって僕会社からここ帰ってきて家に行くんで、そのままあそこで待ってもいいなと思ったけど、なんか雰囲気からするとまだなんか時間が少しかかりそうだったかなと思って。実は5時過ぎぐらいにもう小倉に入ってでも早々に宿屋にチェックインして荷物全部置いてで細かい打ち合わせができないからね、ゲームのあるのそうね。で時間あるから申し訳ないです、もう忙しいそうだから小倉のモノレール乗ったことないな一回ね実は菊ヶ丘まで乗ってるんですよ。菊川までで菊ヶ丘まで乗って JR に乗り換えて北彦山線で小倉まで戻ってさあ電車乗って椅子座った時にメッセージ来て今仕事終わりましたからって言ったからほんならその前にね、メールの前に。そう一回じゃあ小倉戻って小倉戻ってそれからモノレール乗ったらそうちょうど7時ぐらいになるからいいやと思ってじゃあもう戻らなくてそのままだったら僕が会社から帰りでそのまま待っててもよかったんだ。なんというかそのメッセージのやり取りのもどかしさっていうのがそうね、あれがですね。なんていうかコンビニなんか買います？買いましょうかコーヒーぐらいならありますよ。買うんだったら買います？じゃあ止めましょうか。ゆみちゃんです。これ始まってます？うん、始まりましたよ。えってそんなに驚くことですか？始まりますよ。やっぱりマナちゃんなんだね、ポスターはね。やっぱりマナーだね。やっぱりまだですよ。これログハウスですか？ログハウス。いい家じゃないですか。これが里毛さんの家。そうこれ500円。500円。これ500円ですよ。このログハウスが6月500円ですよ。このログハウスのね、夕方の夕暮れ時の映画一番好き。そっかそっか。変わるもんね。外が見えるからね。これ誰ですか？あからさんか。いいじゃないですか。なんかレアガチャとか取ってないですよね。なんか SR ガチャ取ってるとか言ってませんでした？そう。じゃあ今。いや、SR はね、もう全部 SR は引いちゃったのよ。引いちゃったんだ。もう我慢できない。我慢できないですね。そうですよね。もう出たらすぐ使うよ。今のメンバーどうなってます？これちょっとガチメンバーに変えてもらっていいですか？ガチメンバーですか？どんなになります？ガチメンバー2月から始めた里毛さんのガチメンバー紹介します。ストーリー105って何ですか？いろいろ出るわけだ。全然見てない。全く開けてない。全然見てない。これかな。ストーリー見たらキャラの好きな順位も多少変わりますよ。まあおそらくね。多少変わります。一応ね、これかな。俺スピーカー押さえてないの？これスピーカーどこやろうか？スピーカーこっちですよ。そこ押さえたら支配なんですよ。こうしとけばいいか。ちょっとブレてしまってすみません。ブレブレですね。てかこれがもう62万あるんだ。62万あるじゃないですか。すごい、俺より強いわ、もうすでに。それはないでしょ。いや多分俺も60ちょっとぐらいじゃなかったっけな、多分。まあこれはね、もう単純にUR が出ましたよっていう強さの照準に並べてるだけなんで。そういえば引換券で出た
いつみのモーションってどんなんやったんですか？いつみの俺見たことある。いやいやあれは結構有名ですよ、まあ戦車みたいなのがババババーっと出てきて敵がこうって団子さんが持ってるやつはいいじゃないいやですか。団子さんが持ってるのはあれは弱い方。あ、じゃあちょっと見せてください。団子さん持っとるこれあ、イフ持ってましたっけ？持ってるイフ持ってんの？と思うどないしどんなんやったっけ？見たら思い出すかもし何で開けるんやったっけなメモカのとこ一覧のとこですね。メモまあ、そこからでもいいですよ。そこから行ってメモカ触ってもらってモーション下の方ですね。あねえなれない。ねえです。ねえです。ありえねえです。あ、ないですね。ああっちから行きましょう。あっちから。こここはね、あやめちゃんさんが得意なんですよ。こういう操作は。まあ、正直あんまり興味がないからあんまり見てへんっていうのがあるからねわかんないです、僕も。これで、誰じゃこれか誰じゃこれです。これかこれなんかアブソリュートブレイス。あ、見たことねえ、俺これ。本当ですか？見たことない。フレンドリーもらうんですか？いや、俺見ないんだああ、飛ばしてる。飛ばすからねさっさと進めてしまうというそうそうそう。まだこっちの見たことない。かっこいいっていうね、噂は聞いてたのよ。イフの動画はやっぱり金かかってますよね。まあ下世話な話すると金かかってる。そうです。あ、ピンチになるってこういうことなの？落ちてからまだ飲むんですよ。あ、かっこいいこれ。このモーション知っててこれ選んだんですか？いやもう当然知ってたし、あ、これはいいんじゃない？そう、それモーションまあ許せるんですよ。ねえ。いや、マリノだってかっこいいよ。いマリやあいやいや、俺あれまともに見てないんですよ。あっちも見せてもらっていいですか？その特攻のやつ。特攻のやつ。特攻のやつも真面目にね、ちょっと見ることなかったから。これかな。オーバーハングロード。ミサイルがボンボン出てくるやつね。あ、いや、見てない。何これ？自分ではやらないんだ。人任せ。これ味方、これもしねこれ。いや生身の人間に対して面白いですよ。ミサイルこんだけで死んでまうで。普通は死んでますよ。まあ、普通にロボットで戦う人もいますからね。まあこれ、こういうメンバーでやってますと。そう今のところ完全に UR を持ってるUR が5枚しかないから5枚でもあるんだ。UR を持ってる人間ばっかり集中させたらなりますってストーリー全然開けてないのもびっくり。でもそうなるんだろうね。まあ開けないでしょうね。ああ、そっか。今自分も始めたらストーリー見るの鬱陶しいですよ。あ、そう。だって一つの話を見るのに飛ばし結構なるもんね10分が20作ぐらいあるんで、そうね、それはあんでまりためすぎるとやっぱ見ないでしょうね。見ないっすね。仕事の休憩時間とかに見れる長さじゃないしなのでそうなんですよ。夜新幹線で見ればよかったのに。え新幹線で。いやだったら自分これ今この場を借りてスクエニに一つあれしていいですか？言いたいことは言っていいですか？なんか意見がある。ストーリーのオートプレイ化、オートプレイカーってどういうこと？ボタン1個押しとくとその文字も含めて自動的に進むんですよ。ポチポチしなきゃいけないのが。それが鬱陶しい。オートプレイがそれは本当いいかもしんないね。オートプレイつけてくれたら1万円課金しますよ。また嘘ばっかり言ってた。でもするかもしんないな、あゆめちゃんさんは。絶対そもそも実装されませんって。いやでも今までどんだけ変わってきたと思う？いやそんなとこ気づかない。メロンパンをさ10個あれしてできるの、そういうのどんどん変わってきてるから。机には気づかない。いやいや、そういうとこ余裕じゃねえや、優先的にやると思うよ。今のは3年目ですよこれ。3年目の浮気ですよ。ただほら俺らと違ってそういうふうにほら見るのがちょっと鬱陶しいぐらいの人がもう出てきてるわけでしょ。大半が鬱陶しいと思うんですよ。正直鬱陶しいね。いやそうなんですよ。そっか。変態の人が鬱陶しいって言ったら鬱陶しいですよ。まあ変態が言うんだったらしょう間違いないです。そうですか。マイなんとかも見せてもらっていいですか？マイ何やったっけ？マイページ？マイルーム？マイルームじゃなくてマイページはこれです。マイルームじゃなくてこれじゃなんかマイショットじゃないですか。なんかあるじゃないですか。自分のやつね。そうこれはですねステータスをしてもらってこれですね。お疲れ様だって。それは好きな1、2が並ぶわけですね。もう正直ですね。そうですね。秋だから秋桜いいですね。この先生の人これ何やってるんですか？秋桜。これアリス。アリス。グリップのいや後ろの画像をねうちの部屋にしてもよかったんだけどねちょっと見れたもんじゃないから
これねちょっと里毛さんの人間性がちょっともろ見えになってしまって申し訳ないんですけど、里毛さんが私と初めて会ってこの画面で言ったネタをちょっとやってもらっていいですか。なんですかこの画面なんか言ったんですか？これはるかのやつ。はるかのやつ、あれスクリーンショットで撮ってるんですか。おはる、そうそうおはるのそれここで言うんですか？いやでもさっきの紹介しましたちらっと言いましたよ。さっきちらっと言いま影が映った。おはるは穴に指で思いっきり広げてみました。言わなくていいよみたいな。そんな報告しなくていいよみたいな。夜中一人でやっとけみたいな。これ文章おかしいよね。おかしいおかしいおかしい。もう変態ですよ。もう変態。いやこれはいやこれはこれこそね、全国に1500人以上がスクリーンショット撮ってる。とっとも15億人目だよ。15億人目だよ。俺もなんか変な文章だなと思ったけど、このスルーしちゃった。はるかの顔見てみそう。もうやばいでしょ。スクリーンショットが撮ろうとしたでしょ。いや画面が今撮ろうとした。ああこれね。もうこれをもうスクスタやってる全国の中高生の10万人以上のやつをこれでもう絶倫に迎えとるの。そうこれでもう何回見たことか。でもいやはるかもうですよ。おっさんももう興奮したもんこれ。ではるか自体はいいキャラですもんね。前回の太鼓姫のイベントの一幕です。はい。でそんなあれ詳しくはプレイバックで見てください。そうそうそう。これはストーリーは見ないけどこれは見たんですね。あこれは強制的に見せられるのか。いやこれはね一応全部見た。これなんか床の穴かなんかそんな内容じゃなかった。何の穴かな。なんだなんかよくわからんのですよ。スクストの画面にちょっと戻りましょう。こちらとしてはですね。スクストの画面。いやちょっと編集するわ。ここでも映る人おらんですよ。みんな顔が上にないのに。まああとでチェックしてみますね。このねいつみのねこの僕ね後ろに言ってる髪の毛が好きなんですよ。ああこれ見たことない。これ115以上で出てくるやつで、あーこれねいいね。後ろね言ってるんですよ。あいいんじゃない。かわいい。後ろ向けましょう。後ろ向かないか。後ろねメンバーで誰じゃ。そうそう。後ろ向いてもらって。じっくりマリね。マリ一番いい。マリ一番いいですよ。そのマリのねこの何気にセーラー服とかで可愛くない？いや可愛いです。可愛いと思うんですけどキャラがねちょっとね。ほらちょっと模試バイザー模試が邪魔しそうです。模試の背中のあれが。模試の背中がそれとメガネ外すことできます。いやメガネは絶対外せない。あメガネがいいんだ。いやメガネは絶対外せないんですよ。そう。ああでもいいかもしれん。こんな感じなのね。あ片側だけ言っとるんですね。これねいつも嫌いじゃないのね俺も。嫌いじゃまあ好きっていうほどでもない。自分嫌いじゃないですよ。嫌いじゃない。15位ぐらいです。俺も15位ぐらいや。要するに普通です。まあ普通やね。めっちゃ可愛いじゃないですか。マリか。こんなツンツンしたキャラクターで出れさせたらもう男としては本望です。まあでも31位ですかね。じゃあイミナとかも結構好き。大好き。あそうなのね。そっち系ですか。そう。じゃあ葉月は葉月じゃないや。葉月か。葉月もねこれもたまたまコスチュームのランダムで出てくるやつでセーバーコスしたセーバーじゃないですか。そのかっこいいのよ。かっこいいのよ。セーバーはまあ個人的にで可愛くない？おってやああなんかそれはわかる。それわかるわかる。キャラがちょっともうなんかこの顔可愛いですね。露骨にお色気系のキャラクターをまあこういう顔をするとまあちょっとね。いやぶりっ子とかあからさまにキャピキャピしたのはもうおっさん的にはどうでもいいんですよ。なるほど。でもマナーは好きなんでしょ。マナ好き。まだ可愛いじゃないですか。マナ可愛い。だってブレないじゃないですか。裏がないもん。まだ可愛いです。まあそういうところでちょっともう時間があれなんで、まあ里毛変態さんの端末の紹介ってことで、まあこれからもよろしくお願いします。よろしくそういう挨拶になっちゃうわね。ちなみにあれよかったらフレンドワークとか空いてたら。フレンド枠がね空いてないんですかね。ところがねちょっと仲良くさせてもらってる方が今いっぱいなんで残念ながら相手はございませんけども、まあ引退される方もいらっしゃることもありますので、まあ一応 ID だけ晒して。 ID だけね、これじゃあ逆にもし申請して空いてたら OK してくれる感じですか？もちろん
基本的に来るものを拒まず去るものを追わずなんで。ああ、そういうことですね。兄見えてます画面的に。ちょっと真上から撮ったらいいです真上から。きっちり。こうかな。ああ、見えてますね。ああ、オッケーオッケで、ー。佐藤さん。よろしくお願いします。佐藤さん、所持品ってどうなってるんですか？見せられます？所持品はね、見せちゃいけない。バイブとかいやそうステータスじゃねえよ。なんじゃ今の気持ち。これか。もうこの辺のね草はねもう先月で使いこもうなしたんで。やりきったんですね。であとまあ食べ物ネイルシールがあるじゃん。食べ物待ってもつかないです。いやもうちょっとリコレクト金20。あ、開けた方がいいですよ。開けた方がいいですよ。いや、普通のストーリーを見れたのに無理でしょ。いや見れないでしょ、もう。見んもんを持ってても仕方がないからね。急にジール開けた方がいいですよ。面白いんで。まあ、時間があるときにちょっとストーリーもね、あれだったらちょっと見てみて。でその UR アビリティとかもあるんやけども。本当や本当やね。あ、俺全然これ使ってなかったわ。今度ちゃんと自分のあれ強化する。大生初めてまだ半年ぐらいやからさ。で、半年だけど、本当はルーキーなんですね。そうルーキー。まあギリギリ中堅に入ったぐらいやけども、その強化ポイントが足りんのよ。やっぱそうらしいです。そうねえ、それ俺ら分からんもんね。わからない。ポイントが足りんのよ。じゃあ50万ぐらい余っとけど。で、強制収束とかあるけども、これ3つ解放したら今のポイントがもうすっからかんになるから。まあ確かにそんな感じになるわけね。うちは50万ぐらい余ったわけですね。いや。まあということで、佐藤さんの端末のはい。紹介で。わざわざちょっと遠いところから本当すいません。いやまだ佐藤さんこんなもんですかね。こんなもんでよ。こんなもんやろ。我也这个我也这，最是到不这，得不。